ちは、牛鉄でございます。さあ、というわけで私はこちらただいま大阪のね、本町の方に来ておりますが、さて本日は2024年の6月の15日土曜日ということでね、いよいよ今日から、これね、オリックス劇場の方で、リエラ、ユニットファンミーティングツアーのね、シンクロナイズの大阪公演がね始まるということで、ね、こちらね、ちょっとね、今日私ね、デイワンだけなんですけどね、このね、大阪公演もちろん参戦でございますということで、ね、はいね、このね、大阪公演まずね、リエラのね、くくりで見てもね、そうですね、サード以来ですね。なのでまあ1年ぶりなので、ね、そしてね、しかもね、さくちゃんがね、このリエラに加入してからね、初めての、ね、大阪でねやるということなんで、いやーね、本当にね、本当にね、リエラね、フォースとフィウスでね、本当に悔しいというかね、無念の大阪飛ばしがあってね、ちょっとあったんですけれども、でもね、このユニットファンミーティングツアーでね、この大阪に、またね、シンクライズのね、5人だけなんですけれどもね、このね、大阪にね、帰ってきてね、本当にね、私、関西人としてはね、本当にね、非常に嬉しいですということでね、今日ね、本当すごい暑くなりそうなんでね、はい、もうね、本当に今ね、9時20分かな、9時20分ぐらいなんですけどね、もうね、結構暑くなってきてるね、本当にね、その暑さにね、負けないようにね、シンクライズでね、私たちもね、この再生する私たち、自らね、みんなもね、この大阪からシンクライズね、盛り上げていきましょうということで、ね、いつも一日よろしくお願いいたします。さあ、それではね、まずはリードからスタートです。さあ、ということでね、リエラ、ね、大阪に帰ってきましたよね。はいね、今回ね、また会場はね、こういうファンミーティング形式でね、ライブではまあ、ね、本当にね、おなじみのオリ劇、オリックス劇場なんですけれどね、はいね、リエラとオリックス劇場ね、そうです、2期生のね、4人が初めてね、このお披露目された場所、しかもね、このリエラのね、ファンミーティングツアー、東京、大阪、名古屋の、まあ、3都市だったんですけど、しかもね、その始まりがね、大阪ということで、ね、まさにね、このオリックス劇場がね、このまず、ね、1期生、2期生のね、歴史が始まった、もう本当にね、もう由緒正しい場所ですね。はい、なのでね、このね、由緒正しい場所にね、またね、リエラがね、見れるのでね、本当にね、すごいね、これ本当にね、嬉しいです。はいね、何よりもね、サクに関してはね、本当に、ね、何よりもね、この、まあ、大阪に来ること自体がね、まあ、初めてですね、まあ、リエラ加入してから。今までね、まあ、名古屋、福岡、ね、そして、ね、首都圏とか来てね、中でですよね、大阪に初めてね、こうやって来るということでね、いや本当にようこそ大阪、たくちゃんようこそ大阪へということでね、はい、いや本当に嬉しいですよね。ちょっとこれね、オープニング、最初のね、オープニングでも言ったんですけれどもね、はい、であとね、今日だいぶね、また暑くなりそうなんでね、いやね、まずね、もうこれからね、夏始まるということでね、本当にね、物販の列、ね、並ぶ方ね、本当にね、水分補給ね、もう本当に怠りず、そして塩分補給もね、怠りずね、ちょっと楽しいライブにね、ちょっとしてほしいなというふうに思いますのでね、もうね、折り劇の壁も建物ね、見えてきましたね。もうオリックス劇場という文字がね、もう見えています。はい、でね、今回ね、前回ね、名古屋ね、キャッチで行った時にね、もう本当にね、ピンバッジかな、ピンバッジとポラロイドとね、缶バッジね、もう本当に売り切れてね、しかもね、またね、新潟、先週ね、カレードスコア新潟でね、回ったんですけど、そこでもね、まあね、だいぶね、早い段階で、どうやらね、またこれも、なんかポラロイドね、カードがね、売り切れたのでね、もうちょっと本当にね、今日も本当申し訳ないんですけども、ちょっとポラロイドはね、ちょっと無理そうですね。缶バッジはね、どうやら結構まあ割とね、在庫はあるらしいんですけども、いやーね、本当にね、もう本当繰り返しにはね、まあなるんですけれども、ね、本当にね、特にね、本当リエラのライブね、まあ在庫ね、増やしてほしいなというのはね、もうすごいね、思いますなんですけれども、はい、ちょっとね、今搬入してますね。あ、足立ナンバー、これね、多分ライブの資材とかですかね、多分ライブの多分ステージとかの資材ですかね、多分まあそれだとは思うんですけどね、ちょっとね、はい、もうね、見えてきました。ここがね、もうほぼ、あ、見えてじゃない、もうここから曲がるんですよ。あ、
まあね、あの優勝の交渉の場で来ている人で、もうここね曲がったらオリックス劇場なんでね、見えてきました、虹旅以来1年ぶりのオリックス劇場でございます。オリックス劇場ということで、ね、はい、ちょっとね、すいませんね、今日はね、2週間後、3週間後な、3週、いやめっちゃ並んでます。あー、まあでもまあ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 割と前ですね。まあこの巡回で来てよかったかなというふうにはね思いますので、ちょっとねまだ並んでいきたいと思います。さあ、今日もやってきました、勝負のお時間です。はい、勝負と時間であの開封動画なんですけれども、ちょっとねその前に、はい、こちらね、リエラウォーターね、シンクラですね、名古屋の時にね、入手できなかったキャッチもね、まあなんとかね2本、水ね、はい、調達しましたということでね、ちょっとそれを置いてきまして、ね、ちょっとねあのちょっと開封していったんですけれども、あのちょっと本当にねこれだけはねもう本当に言わせてください。はい、はい、またねガチャ開封していくんですけどもね、今回また4個分買いました。タオルとかな、ストラップ、あ、これタオル2個と缶バッジ2個ですね。はい、なんでね多分まだ後でもしかしたら交換でねまたかけるかもしれないんですけどもね、ちょっと開けましょう。まずは、はい、1人目缶バッジです。缶バッジ、あ、待って、緑っぽい、あ、ちょっともしかこれは、あー、はい、クッコちゃんでした。はい、クッコちゃん、はい、次また缶バッジね、缶バッジ、今度は誰だ、あー、かぶりだ、トウカカさんです。はい、トウカカさんです。はい、トウカカさんと、次ね、もうタオル開けてみましょう。あ、あー、葉月蓮です、蓮ちゃんです。まあ本当にね、私ね、ディエラのね、ブラインド系ね、大抵ね、まあ、80-70% はね、レンちゃんなんですよ。いやこれね、ちょっとどうなるかわからない。あ、タオル、来ました。はい、すみれちゃんね、出てきました。はい、こんな感じです。まあね、ね、まあね、交換できるね、内容なのでね、まあね、ちょっとここからまた交換の方はしていくのですが、とりあえずは、クック2の、炭1、はい、連1でございますということでね、今日の勝負タイム以上です。はい、ね、今ね、ちょっと開封してね、今ねちょっと交換のねできる方ね探したんですけども、はい、秒で見つかりました。多分ね今までのライブ行ってきた中のライブでは、本当に最速です。もう多分もう10秒くらいでね終わりました。いやね、本当にね今回ね缶バッジ2のね、タオル2のね交換だったのね。いやね、これ本当にねちょっとね、あの今月ねまた東京遠征のちょっと遠征費がねあるのでね、あとねコラボ試合もねありますしね、来月ね、ちょっとそれのためにね、あの資金を蓄えないとダメということでね、ちょっとね最小限のねあの購入になったんですけどね、なんとかねこれ、入手ねできて、ね、まあね本当にねこれも嬉しいです。いや本当にね交換してくださった方ね、本当にありがとうございます。牛鉄てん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 ての日常。はい、こちらね、また、開演がねいよいよ近づいてきましたということでね、タイライマの時刻は4時46分ということで、これからねまたねまた、中の方に入っていくのですが、さてね肝心の今日の座席です。今日はね3階席です。いやほら3階席でした。はい、まあオリックス劇場でね3階席はね多分初めてですね。まあ、今までね虹旅とかねリエラのファン見行ってきた中でね、はい、ね、このいつもはね1階席だったんですけども、本当にねあの折り駅のねあの3階席というのはね本当に初めてです。はいね、いやね、ちょっと先行ぶっちゃけの話ね、ちょっと先行で撮ったのでね、まあ、前がいいかなって思ったんですけどね、はい、ちょっとねあのこんなこと言ってね暇はないのでね、はい、ちょっとねそれは置いておきましてね、とりあえずねちょっとあのギリギリになったらね困るのでね、ちょっとまた今からね、令和だけ大阪もね令和だけなんですけども、いよいよね中に入っていきたいと思いますので、ね、ではね今から5人ね見届けに行ってきます。チャンネル登録してね。
さあということでね、お疲れ様でしたということでね、ただいま、こちら、またね会場オリックス劇場を後にしましてね、また本町駅の方にね戻ってきましたが、さてね、まずね本当に今回のね大阪公演終わりました。はい、もうそれね、まあ知ってる通りなんですけどもね、はい、ちょっとね振り返っていきましょう。まずね、プライムアドベンチャー、これね名古屋の時でも一緒ですね、プライムアドベンチャーがあって、そしてねまずね投書箱があって、そして不可思議な演出、これね演技するやつですね、とこの街で今君とクイズ、これねローカルネタのチャレンジということで、すいません時計が、はい、反応してます、すいません、ローカルクイズなんですけどね、これはね今、名古屋の時はね名古屋に関するクイズだったんですけども、大阪の方に関してもね、もちろん大阪にね関するクイズがね、出題されましたということでねそして、アニメ映像、アニメ映像はね、難波からね始まってね、そして難波でね迷ったらダメダメみたいなことでね、はいね、まあ難波ねこれ知ってる人はねいると思うんですけどもね、もうすごいね本当にねいろいろな位置ね、まあ、JR ですとか、まあ、阪神電車、近鉄電車ですとかね、また南海とかで、ね、地下鉄ね、もう本当にねいろいろね分かれてるのでね、はい、そういうね、まあ、迷うな的なね問題がね、実は、問題じゃないわ、あれがね期待されました。とそしてこっからね、ジェリーフィッシュ、愛をちょうだい、ビギナーズロック、フライザーハイ、ガスボールディジェクション、ジェリービッシュはごめんなさい、シンクライズのごめんなさい、5人組曲ですね、すいません、はい、愛をちょうだい、ビギナーズロック、ファイアーズガー、はい、ガラスボールリジェクションがねあったんですけれどもね、これねソロのねメドレーだったんですけれどもね、はい、ここでね一つ、はい、トマリのソロ曲がない、はい、トマリのねソロ曲がないということでね、これどうしたかと言いますと、そうです、これねプライマリー、リーラーの歌のねだからプライマリーをね、またさきちゃんがね初めてねこう一人でね歌うね、やれでした、披露でした。そしてサンキューグッドモーニングがあって、そしてねダンシングリスベリーラスベリーでポップトーキング、そしてねフワットはワンダフルドリームがあって、そしてね最後 MC でね終わるということでね、はいね、その後お見送り会ですよ、お見送り会ね、まあねお見送り会に関してはね名古屋の時に本当にね1時間はね本当に待たされたのでね、はい、まあどうなるかなと思ったんですけどもね、今回は、まあ、40分ぐらいかな、まあ、多少はね減ってると思うんですけど、それでもねちょっとねだいぶ、時間はねかかりましたね、はいね、その後ね、まあ、40分待って、その後ね、5人がね今回はね座ってましたね、まあ、キャッチの時はね、まあ、3人が立っていたんですけども、シンクロですね、今回に関してはね5人が座っていたんですけどね、それでねもうみんなありがとう、みんなありがとう、優勝やみたいなことを言ってね、はいね、ちゃんとね5人に誠意ね本当に伝わりましたよ、はいね、本当にねもう今回ねもう大阪にね来てくれてありがとうというね、もう感謝込めてね、はいね、見送り会ね最後ね、オリックス駅長を後にしましたということでね、はい、ちょっとね残念ながら、リエラユニットファンミーティングツアーは私鉄今日ね、この名古屋と大阪のそれぞれ D1 ね合計2公演だけなんですけどね、はいね、本当にね普段のライブとはねできないね、すごいね濃いねアイコンタクトを取る的なね密着でねもうね3人5人ね楽しむことができたので、これね本当にね非常に良かったなというふうに思います。ということで、今日はね、リエラユニットファンミーティングツアーシンクライズのね大阪公演 Day1 の参戦動画でしたということで、本日の動画はここまでです。もしこの動画が良ければチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それでは次回の動画で会いましょう。さよなら。